おはようございます。ナミです。今日はちょっと増水傾向の、沢に入ってみたいと思います。まあ、大きいの出したいんですけどね、釣るかどうかわかんないですけど、行ってきたいと思います。では、水温は、どれぐらいですかね。17度ぴったりですね。今日のロッドバンブーの 3.9 フィートと、アブの1500とハンドメイドの5センチの平打ちのミノ、いつもと変わらないんですけど、これでやっていきたいと思います。よし、ちっちゃい、よいしょ。結構活性は高いみたいですね。やはり雨降っていい感じになってますね。いいです、いいです、ありがとう。よいしょ。よいしょ。うわー、綺麗なイワナですね。よいしょ、ありがとう。よいしょ、よいしょ。髪がかった。綺麗ですね。よいしょ、よし。まだちっちゃい。よし。あ、で。よいしょ、よし。よいしょ。よいしょ。いやい。これサイズちっちゃいな。よっしゃー。しょー。ちっちゃいの取っちゃった。ちっちゃすぎるよこれ。じゃあちょっと見てしまったこれ。よいしょ、よし。
よいしょ。よいしょ。よし。いい感じになってきてるな。よいしょ。すごい魚が溜まってる。よいしょ。よいしょ。よし。よいしょ。このサイズばっかりですね。でも綺麗。よいしょ。よっしゃー。よいしょー。頼むよ。頑張るよ。よし。これは綺麗だ。よいしょー。おお、ちょっともう秋っぽいですね。これはいいんじゃないですか。25、6。もうちょっとあるかな。やっといいサイズが出た。よいしょ。結構かっこいい色してますね。これはいいんじゃないですか。どんどん秋になってきてますね。ちょっとお腹が空いてるのかな。顔がでかいですね。よいしょ。よし。まずじゃないの。よいしょ。よいしょ。よっしゃ。やっといいサイズになってね。いいですね。おお。これも秋色ですね、完全に。
ントもらった。ぼちぼちなサイですね。秋色になってきてますね。きれいきれい。ありがとう。よいしょ。よし。出たー。よいしょー。よいしょ。ありがとう。よいしょ。よし、出たー。よいしょー。よし。しか言ってないですね。可愛いのばっかり。うまいよ。いやいや。よし、ありがとう。よっしゃ。よし。いきなり来た。いきなり持ってったね今。よいしょ。うわ、なんだ、ネットが引っかかっちゃった。よいしょ。よいしょ。よし。出たね。よいしょ。一発。よいしょ。よいしょ。よいしょ。見えない。よいしょ。よいしょー。反応どんな。よっしゃ。よっしゃ。もうかなり釣り上がってきたんで、この辺で帰りたいと思います。結構時間も遅くなっちゃったんで、帰りたいと思います。今日は増水傾向で、すごいですね。もうほとんど投げるところに大体魚がもうついていて、今日はよく釣れました。ただ大きいの狙ったんですけどね、尺越えが出なかったっていうことですけれども、一番大きくて28センチのヤマメ
ですかね。ヤマメ中心に今日は結構出たと思います。でも今日はかなり数が出たんで、とても楽しかったです。なかなかこういうチャンスに巡り合うこともないので、今日はしっかり釣れてよかったと思います。では、また山道下っていきたいと思います。ではまた。